やっほー、皆さんこんにちは。もう10時過ぎちゃってるんだけど、今から久しぶりにマカロンを作ります。最近は結構重めのお菓子作りが多かったから、今日は一味変えてゆるいお菓子作り風景をお届けしようかなって思います。ということで、今日のマカロンはアンパンマンにしようかなと思って、早速生地を茶色に色付けていきます。アンパンマンのキャラの中でドキンちゃんが一番好きなんだけど、ちょっとね難易度高そうなので、まずは主役のアンパンマンを作ってあげようかなっていう感じです。メロンパンナちゃんとかも結構作りやすそうだよね。アンパンマンってこういうなんかドス黒い肌色だった気がするんだよね。いい感じ。そしたら生地を絞っていくんだけど、もちろん普通の丸い形に絞っていきます。生地を絞り終わったらしっかりトントンしてあげて、生地の中の気泡をね抜いてあげます。なんかマカロン作ったのめっちゃ久しぶりの感覚なんだけど、前回作ったのハロウィンか。こんなの聞いてないよ。じゃーん、マカロンができました。ちょっとこれもう一個やんなきゃな。いい感じいい感じ。いい感じいい感じ。じゃーん、マカロンが絞り終わりました。いい感じだと思います。ちょっとこれは乾燥させます。マカロンの絞る工程まででこれだからね、動画の裏でね、いつもはもっともっとすごい量の食器をさばいてます。見て、この口金。もうさ、私何個口金をね、ここの排水口に入れっぱなして捨てちゃったことか。お菓子作りしてない時でも、汚い排水口に手突っ込んでね、いつも口金とか、ちっちゃい型とかがね、残ってないか確認してからちゃんと捨ててる。タルトストーンとかああいうのも、もう多分ね、3分の1くらいはね、なくなっちゃってんじゃないかな。お菓子作りさ、食器洗い結構大変なんだよね。そこがネックだよね。お昼ご飯で食べた土鍋がきれい。今日はもう一つミルク餅を作っていきます。これは本当にずーっと作りたいなって思ってたんだよね。これはレンジで温めてきます。温めてきました。で、ここにバターをペッって感じで入れます。これで混ぜていくはず。いい感じ。こんな感じでね、ちょっと表面にコーンスターチをまぶしました。ムニムニ、めっちゃ気持ちいい。餅系ってベタベタするからつくの大変だけど、触り心地めっちゃいいよね。ここからちょっと6等分していきます。こうだね。ビヨーって感じです。気持ちいい。ぜひ皆さん作ってください。なんかちょっとストレスを感じた時に作るといいかもしれません。なんか久しぶりにこんなのんびりお菓子作りしてる。いつもさ、量が多い時って本当にね、全集中でさ、お菓子作りするから。久しぶりにこんなにのんびりと何も考えずにお菓子作りができてる気がする。6等分できたら、とりあえずこんな感じでちょっとね、丸めて、ちょっと置いとこうと思います。かわいい。もちもち。これみんな作ろう。これはめちゃくちゃ使いやすいよ。また私は新しい技を手に入れてしまった。日に日に成長していく。やるじゃないか。はい。こんな感じで6個にね、分けました。かわいいね。
してピンクの生地も作ってきました。ちょっとね、豚さんを作ろうかなって思って。こんな感じ、ピンク。かわいい。もちーって感じ。はーい、こんな感じでね、全部丸め終わりました。ピンクが増えましたね。ということで、ちょっとクリームをね、次作っていこうと思います。乾燥ダメ、絶対。この間作った動物の森のケーキをね、ここに飾ってます。こうやってね、気に入ったスイーツがあったら、チェキで取ってね、ここに飾ろうかなって思って。結構可愛くない？めっちゃ。あ、てかこれにね、日付を書こうと思ってたんだ。ちゃんと日付も書けました。ちょっと字は汚いけどね。これからたくさんチェキを取ってね、私のお気に入りのスイーツで溢れた冷蔵庫を目指したいと思います。そしたらまずはチーズクリームから作っていきます。マカロンの間に挟むのにも使おうかなって思ってるので、少し多めに作ります。こうやっていつも少しずつ鳴らしてる。作り方はめっちゃ簡単で、チーズクリームとグラニュー糖を入れたボウルに生クリームを3回に分けて加えて、その都度ね、ハンドミキサーでよく混ぜると出来上がります。マカロンに使うときは結構固めのクリームにしたいので、生クリームの半分をホイップに置き換えて作ってます。安定性を増やしたいときはホイップの割合を増やすのがおすすめです。ただホイップの中でも安定性が高いものと低いものがあるのでね、そこはちょっと注意してみてください。こんな感じでできました。結構ガチガチです。いい感じ。てんこ盛り。ちょっと袋がちっちゃかったかもしれない。チーズクリームともう一つの味をね、何にするかめっちゃ悩んだんだけど、抹茶とかチョコとかブルーベリーとかね、今日はオレオの気分なのでオレオにすることにしました。よし、生クリームにオレオを入れていきます。たっぷり入れる今日は。これが美味しいんです。はい、こんな感じでできました。そしたらね、ミルク餅をね、仕上げていきたいと思います。どっちにするかな？ピンクをチーズクリームにして、白をオレオクリームにしましょう。ということで、作業スタートですね。で、これを伸ばしていきます。ちょっと待って、くっついちゃうかな？全然くっついちゃうかな？もうコーンスターチがないんだよね。ここに出てる分しかないの。片栗粉使っても全然いいんだけどさ、どうしようかな。まあちょっと限界までこのコーンスターチを使いましょう。で、ここにクリームを絞っていく。閉じる。ギュッ。ギュッて。あ、いい感じじゃないのか。なんか肉まんみたい。こうやって鳴らして、ツルツルにする。待って、めっちゃ可愛くない？見て。こんなね、ちっちゃいグラシンカップがあるんだけど、これにね、入れてみました。めっちゃちょうどよくない？結構ちっちゃすぎるやつを買ってしまってね、これ一回もまだ使ったことなかったの。こんなサイズ使わないじゃん、見て。このサイズだよ。あ、なんかトリュフとかバレンタインとかで使えそうだね。2月まで待とう。ということでね、こんな感じで大量生産していきます。蓋をして、しっかり蓋をして、つるっつるです。じゃーん。こんな感じでね、ピンクのお餅の方が完成しました。ちょっとね、個体差はあるんですけども、こんな感じで白い方もやっていきます。次はオレオクリームのミルク餅を作っていきます。てか白の方に黒いクリームって良くなかったかな？好きるよね。いっか。はい、できたー。こんな感じです。
最後ら辺に編み出したんだけど、生地の外側だけこうやって手で伸ばして、中心にクリームを絞ったら、こんな感じで生地を伸ばしながら包むと、てっぺんも透けずにめちゃくちゃ早く綺麗にできました。やるじゃないか。ここにあったコーンスターチがほぼなくなってる。ギリギリです。わかるかな？ほとんどコーンスターチがなくなってるの。じゃーん、こんな感じでできました。めっちゃ可愛い。ブルブル震えちゃうくらい重い。クリームがたっぷり入ってるからね。ここから最後に仕上げをするんだけど、ちょっとね、その前にマカロンの様子を見ていきます。マカロン確認したらね、こんな感じでしっかり乾燥が終わってたので、持ってきました。オーブンの余熱が終わったら、これを順番に焼いていきたいと思います。カメラだとね、ちょっとわかんないかもしんないんだけど、本当にいい感じのもうドンピシャの色になってると思います。ちゃんと焼けますように。マカロンを焼いてる間にこっちを仕上げていきます。ピンクの方は豚ちゃんにしたいから、うわ、ちょっと鼻、ちょっと待って、本当にやりづらい。こうかな？つく。こんな感じでね、豚ちゃんの鼻を置いてみたんだけど、穴をさ、開けてから置いた方が良かったのかな？ちょっとわかんないな。こうだな。こう。めっちゃいい感じじゃん。かわいい。絶対かわいい。もうちょっと鼻上の方が良かったかな。こう耳があって。わかんない。これのトッピングをしてる間にマカロンも焼きの、洗濯物もやりのって結構効率がいいぞ。ちょっと水につけて。このくらいのサイズありだな。いい感じかな？今ね、ちょっと待って。マカロンが焼けた。こんな感じでピエが出てます。ここから130度に温度を落として、もう一回焼きます。8分。そんでこの子たちなんだけど、今ね、お花を見てみんなにね、取り付けたので、次はね、耳を取り付けていこうと思います。ちょっとこんな感じでどうかな。で、あと最後ね、目をつければ完成っていう感じにしようかなって思います。一番鼻がでかいよ、この子。あと一匹。待って、マカロンが焼けた。あと一匹なのに。どうめっちゃ可愛くない？豚ちゃん。ちゃんとお花もね、こうやってくっきり穴が開いてると思います。いい感じだね。そしたら目を描くんだけど、チョコペンにするかね、フードペンにするかめっちゃ悩んだんだけど、フードペンにすることにしました。ここら辺かな？待って、いい感じじゃない？ちょっとこんな感じで全員分やろうかなと思います。いい感じ？私これ売ってたら買っちゃうんだけど、可愛すぎて。こんな子たちに見つめられたら買っちゃうよね。豚ちゃんができました。かわいい。美味しそう美味しそうはちょっとかわいそうか。こっちの白い方もね、やっていきます。グレーを作ったんだけど、ちょっと濃すぎちゃった。どうしようこれ。いっか。ちょっと見てください。じゃーん！アザラシをね、作りました。ちょっと、とりあえず、これで進めていこうと思います。アザラシって顔をちっちゃく描けば描くほど可愛いと思ってるから、めっちゃちっちゃく描いたんだけどさ、こうかな？こう伸ばしていく作戦。じゃーん、できました。本当に私のアザラシ本当にこれ大丈夫？なんかあんまりじゃない？なんで私のアザラシこのぶっちゃかわなんだろう。とりあえずね、こんな感じで完成しました。かわいい。てか豚ちゃんかわいすぎない？てか重っ。ちょっとごめん。ちょっとかわいすぎるんですけど、こっち見つめてくるみんなで。
ミルク餅作ってる間にね、マカロンが焼けてました。ピエがめっちゃいい感じに出てると思います。こんな感じで、裏面もめっちゃ綺麗。つるって剥がれる。しっかり汁パッドをね、アルコールで拭いておくと、本当につるって剥がれてくれるからね。マカロン剥がし終わったので、今からね、ちょっとデコレーションしていきます。そしたら赤のアイシングで、まずはアンパンマンの鼻の部分を描いていきます。小さい頃から私はこんな感じでキャンディーみたいに描いてました。ここから顔を描くんだけど、大丈夫かな？次はフードペンで目と眉毛と口を描いていきます。なんかそれっぽくなった顔描いたら。でもアンパンマンって言えるね。アンパンマン、新しい顔よ。パコン。っていう感じですよ。はいはいはい。カバオくんにちょっと困るようなことを言われた時の顔。なんかちょっとそれっぽくなったくない？ライトのおかげでハイライトがちょっと入ってる顔もあるんだけど、しっかりアイシングでハイライトをこの後ね、入れようと思うんですけど、アイシングがね、まだ固まってないので、ここから先にクリームをね、絞っちゃおうと思います。僕、アンパンマン。よし、じゃあこの子からいくか。クリームが硬すぎて出てこない。よいしょー。あー、危ない危ない。こんなにアンパンマンダメな顔してるのに、こんなにピーが綺麗。マカロンとしてはめっちゃ今回綺麗だね。ちょっと硬くやりすぎたな。最後に鼻にハイライトを入れて仕上げをします。こんな感じどうですか？よいしょ。できました。なんか鼻描いた時点ではね、いまいちかなーってちょっと思ったんだけど、思ったよりなんか可愛くできてない？ちょっとアンパンマン好きな人がいるかわかんないけど、でも私はちっちゃい頃アンパンマンたくさん描いてたからね。ということで、今日はちょっとゆるいお菓子作りでした。これ本当に可愛い。こっちも可愛い。今日可愛い。ゆるいお菓子作りは、ちょっとこれで幕を閉じようかなと思います。おはよう世界ということで、今日はね、久しぶりにピザを食べたい気分だったので、お昼ご飯に早速作っていきます。ピザはたくさん作って冷凍しておくと長持ちするし、トースターで焼いて食べたら作りたてには負けちゃうかもしれないけど、本当に同じくらい美味しく食べれるからね。今回も多めに作って在宅の日のお昼ご飯にね、ちょくちょく食べようと思います。ボウルの中で生地がある程度まとまったら、作業台の上に生地を出してしっかりこねていきます。みんなの感覚がどうかわかんないけど、ピザってね、案外楽に作れるんだよね。餃子を作るよりはピザを作った方が楽かなって感じるかも。こんな感じでこね終わりました。いい感じですね。よいしょ、さっきのボウルに入れちゃいます。それでオリーブオイルを垂らして、はい、こんな感じで一時発酵させます。ちょっとパンを発酵させてる間にネットで製菓材料をね、買おうかなって思います。だいたい私はいつもね、2ヶ月に1回くらいまとめて購入してます。ちょうどクリスマスに向けてね、材料も揃えなきゃいけないので、それも一緒に買っちゃおうと思います。アーモンドプードルは絶対に毎回買ってるから。こんな高かったっけ？ 2000 円してたっけ？ここ。コーンスターチ。どっちがいいんだ？こっちでいいか。あとなんだろう。そしたらクリスマスのピックをね、まずは見ようと思います。なんかいいのあるかな？なるほど、なるほど。あ、これ欲しい。これかわいいね。この森の恋人。かわいいじゃん。1個。こんなもんかな。クリスマス早割りみたいな。こういうクリスマス特集みたいなのを見て、これいいなみたいな感じで見つけて買ったりもしますね。これいいじゃん。
買っちゃおうかな。98円だし。これもかわいい。これとかは絶対自分で作れないから、最近なんでも家にある方でいろいろできちゃうことが多いんだよね。あとサラダさん欲しい。こういうの買っとくと使うかもしれない。かわいいじゃん。かわいいけど別にこれの使い道はないですね。チョコペンの赤を買っとこう。1522円。買いました。インスタをね、フォローしてくれてる人はわかるかもしれないんだけど、もう本当にクリスマスのことばっか考えてる。よし。じゃーん、発酵が終わってます。ということで、ここから成形していきます。ちゃんと膨らんでくれましたね。よいしょー。いい感じ。なんかめっちゃ綺麗な4等分になった。ここから丸めていきます。ピザはね、ほんと意外とめっちゃ作るの楽なんだよね。お菓子作りで言うと、カップケーキくらい焼くかも。知らないけど。こんな感じで丸めます。よいしょ。よいしょ。よし、4つ全部できたと。うちにある精たちを用意したので、ここにね、入れていきます。オリーブオイルを下に引いて、こうね、この子たちをそれぞれ入れていく。はい、オリーブオイルをしっかりつけてあげて、で、ここから2次発酵させます。2つはちょっと早めに食べたいから、レンジで発酵させようかな。じゃーん、発酵し終わりました。ということでね、これを今からね、伸ばしてピザを作ります。じゃ、このフライパンにね、生地を伸ばしていきます。ちょっとね、結構生地でかかったの。こんな感じで伸ばし終わりました。これでね、フライパンで焼くんだけど、ちょっとその前にね、具材を乗っけたいと思います。具材のやつなんだけどさ、これ美味しいかわかんないんだよね。初めて食べる。これ美味しいといいなぁ。ソースって結構大事だからね、ほんとに。こんな感じかな。じゃーん、こんな感じで傾いて乗っける。乗っけます。どうかな。じゃーん、できたー。なんかめっちゃキラキラピザになった。よし、そしたらね、焼いていきましょう。強火で裏面をパッて焼いたら表面を焼いていく。ちょっといい感じなので火を止めます。こんな感じで焼き色がついたら最後はバジルを乗っけて、でオリーブオイルと、一回ちょっとここから出すか。じゃーん、こんな感じで本格ピザの完成。ちょっとお腹空きすぎて食べよう食べよう。いただきます。ちゃんと裏面もね、ほら焼けてるんです。うまっ。トマトソースもさ、全然美味しい。ちょっとね、ピザ結構冷凍してもね、すごい美味しいの。だから半分冷凍して、もう在宅の日の朝とかに食べて、もう一枚ね、ジェノベーゼを作ろうかなと思います。私、ジェノベーゼめっちゃ好きなんだよね。一番好き、ピザの中で。あれもクワトロフォルマッジだけチーズめっちゃ乗ってるやつ。あれもめっちゃ好き。甘いから。基本的に甘いの全部好き。なんかピザを食べるとさ、コーラ飲みたくなるね。普段私炭酸マジで飲まないんだけど、なんか炭酸って痛いじゃん。
うやってピザ食べた時とかマック食べた時だけコーラを飲みたくなるファンタとか買ってくればよかった。じゃーん、これ私が大好きなソーセージなんだけど、これねオーブンで焼いてきました。これも一緒に食べます。2枚目はねジェノベーゼにしました。ジェノベーゼってね本当にね当たり外れがあるから、これがね本当におすすめです。これカルディでいつも買ってるんだけど、これがね今までで一番美味しい。なんか市販ので結構買ってもねあんまり美味しくないのが多いんだよね。ここに生ハムを置いちゃいます。これが美味しいんです。はい、できたー。生ハムジェノベーゼピザ。これがね本当に美味しいんだよね。マルゲリータとどっちの方が好きかな私。うまい。じゃーん、食後に甘いものをね食べようと思います。幸せすぎる。ちょっとアザラシからいただきます。これはオレオで。これ美味しい。ディズニーのリトルグリーンマンにちょっと近いかも。ビヨーンって感じで。結構甘いね。次アンパンマン。でピエもめっちゃ可愛い。最後豚ちゃん。この子マジ可愛い。残酷ということで、うまっ。これを起動してドロー。なんだこいつ。93点です。勝ちでしょ。最近暇な時にね字幕ソフトを作ってるの。これは動物の森の動画を作った時のやつなんだけど、たぬきちとかベル袋とかちゃんとそういうのも GPT に伝えたりしてます。私専用のソフトになってます。作ってもらった字幕をさらにもう一回 GPT にね自分で受精してもらうっていうようなシステムをね作ってます。GPT がどこを修正してるのかなっていうのも私はね見てるんだけど、私英語しかわかんないから、例えば韓国語でこうやってねここからこういう風に修正したよとか言われても実際よくわかんないんだよね。英語とか一応読めはするので GPT がこういう風に修正したよっていうのをね見て、お、いいじゃんいいじゃんみたいな感じでね見てます。本当に休日って最高だよね。家でお菓子作ったり料理したりゲームしたりっていう感じで、私はおうち時間が本当に好きなので、休みの日はこうやってねのんびり自分時間を楽しんでます。もちろんたまに旅行に行ったりとか遊びに行ったりもしたいけどね、また緩めのお菓子作りもしたいね。ということで今日の動画はここら辺で。最後まで動画見てくれてありがとう。じゃあまたね、バイバイ。